Today's Planet Earth, our loving home, will be presented in Japanese with subtitles in Arabic, Oraxes, Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Persian, Portuguese, Russian, Thai, and Spanish.こんにちは、素敵な皆様。ようこそプラネットアース愛の我が家へ。本日は日本から自然農という素晴らしい栽培法をご紹介しましょう。川口義和氏は自然農という栽培方法を奈良県桜井市で30年間実践されています。この農法が環境にも体にも優しいのは自然に沿ったやり方だからです。川口氏が環境に優しいこの農法を生み出したのは、以前日常的に作物に農薬や化学肥料を散布していたため体の具合が悪くなったからです。彼はまたこの農法を学び習得したいと望む人たちのために赤目自然農塾を19年前に開きました。生徒は畑での実践を通してこの農法を学べます。自然農では農薬も肥料も全く使わず、水もあまり与えず、より自然に近い状態で作物の命に任せていくやり方を貫きます。人間の助けが絶対に必要とされる時だけ手を貸します。さて、その川口義和氏をご紹介しましょう。早速ですが、川口さんが実践していらっしゃる自然農というのはどのようなものかご説明していただけますか。そうですね、具体的な作業の仕方においては耕さない、これが基本になるんです。肥料は一切いらない、他から用意しなくてもいい、だから草や虫は適れない。であとはその場 の環境において、環境というのは一番の大きなのは気候においてですね、温度において、暖かいところでは暖かいものを好む、暖かいのを好む作物を作付けするとか、寒いところでは寒い気温を、気温の低いのを好む作物を作付けするとか、要するにその土地の気候に、あるいは風土に応じる。それからあとは作物に性質があって、その作物に応じていく、こちらの方が沿っていく、従っていく、それの作物の命に任せると。でより自然に近い状態で、それで少しだけ必要において手を貸してあげて、目的とする作物が確実に実ってくれるように少し手を貸してあげるわけですよね。そういう栽培の仕方なんですよ。そうですか。じゃあ作物というのは肥料や除草剤がなくても本当に元気に育っていくということですね。そうなんです。むしろそちらの方が元気に育つんですよね。で今日の農業は、あれは自然界を見てなくて、自然界の法則から外れた、環境に大きな負荷をかけるとか、ですから地球の有限の資源は一切こう消費しない、それから環境に最も大切な空気ですよね、から水、あるいは大地を決して汚染しない、そういう栽培の仕方なんです。ですか。じゃあ農業をやってると益虫とか害虫とかっていると思うんですが、はい、そういうものも本当に別なく、もう害虫と言われている虫とかでもやっぱりそこにいるべくしているということですか。そうですね。有やってそこに存在している命は、そこからその命を人間の都合で敵だとか害虫だということで、ここから外してしまったら全体のバランスは壊れてしまうんです。でそれはそのままに置いとくのが最も最善なんですよね。普通に自然に沿った栽培の仕方としては運河は決して害虫がないんですよ。でところでね、実際にこの運河にお米が損ねられることがありますの、大発生して全滅になることがありますの、それは害虫だからそうなるんじゃなくて、栽培の仕方を間違えてるから、耕して多量の肥料を投入したりするから、そこの環境がたくさんの運河を増殖させることになって、それから侵されることになって、害虫の別なく全部そこに来ている命がそのまま任しておくことによって全体のバランスが取れて、自然農は特殊な技術を身につけなくてもそれのところは分かって、ちょっと手を貸してあげたらその
恵みをもらい続けることができるんです。動物や植物や人間がそれぞれ共存し合って一体となって生きていくべきだということですね。この自然界はそうなってるからそれしかないわけですけども、いろんな種類のいろんな数のたくさんの命たちが今を生きている、あるいは飼って生きていた、だからこれからもまた生まれてきて生きるわけですけども、まあ生死にこう巡ってるわけですよね。そういう命の世界ですけども、それらも含めて過去の命たちも含めてこの今もう一体となっての存在であると同時に営みだって、そうなってるんですよね。それに気づかないといけないわけですけども、例えば田んぼでお米だけがあそこで存在しえない、まあ、地球の上で人類だけが存在しえないと同じことですんだけども、で一枚の田んぼの中にたくさんの命がたくさんの種類の動植物がそこに季節にいるわけですけども、それに任せるのはもう最善で、でそこから何かを人間の都合で外してしまったらダメなわけですよね。その一体であるもう一体なわけですけども、それでいて個々別々なんですよね。このところの認識は大事ですけども、でもそれはもうそうじゃないんですね。番組に戻りましたら、川口義和氏がさらに自然農について説明してくださいます。スプリームマスターテレビジョンを続けてお楽しみください。プラネットアース愛の我が家へ再びようこそ。日本の奈良県桜井市の川口義和氏から自然農についてのお話を伺っています。彼はさらに稲作の際に生えてくる雑草の問題を話されます。従来の農法で栽培する人たちとは対照的に、川口氏は雑草が稲作に与える影響に関してかなり異なる見解を持たれています。ところで大切なお米が足元の草に負けるので敵だと捉えたけども、実際に負けるんですよ。それはもうお米よりも強いたくましい草がやっぱりありますのは、それからお米の一つと一つと比較したらお米は強い草なんです。夏の草ですの。でもね、群がってそのまま占領する草がありますのは、そうした場合やっぱお米が負けてしまうんですよね。で特にこれは全ての命に共通してますんだけども、幼い頃に負けますのは、でその場合は幼い頃にお米に対しては農夫が面倒を見てあげる、で人は母親が父親が祖父母が幼い子が育つまで面倒を見てあげ手を貸してあげるわけでしょ。それと同じ理屈ですんだけども、小さい間にある程度自立するまでは草に負けないように手を貸してあげる。それでね、その状況によってお米の苗の足元の草をやっぱ抜いてあげるんです。その部分だけ、田んぼ全体の草を抜いたらもう絶対ダメですけども、その部分だけの草を抜いて負けないようにしてあげる。でお米が苗を植える頃は大体人間でいうは少年期なんです。少年少女期に植えますけども、その頃に小さな草があってももう負けませんわ。でそのまま田んぼにこう植えるわけですけども、そしてお米が少年少女期から成年期まで育つ間は約1ヶ月なんですよ。でこの間に夏草が茂ってきたらやっぱ負けますわ。でそういうことがありますの。そうした場合には刈ってそこに敷くと。でそしたらその間にお米1ヶ月でもバッと半年の命ですから早いんですよ。もう自分の体を作ってしまうんですよね。で作ってしまった後では足元に草があるわけですの。いろんな草が。でいろんな草があったら、いろんな草がいろんな小動物を生かす。でいろんな小動物がそこで生きてたら植物を生かす。でお米も生かされるわけですよね。そんなにこうつながるわけです。川口氏によると、自然そのものが稲作に必要なすべての養分を供給し、そして雑草は実は全種類の生物にとって土壌を豊かにするために不可欠な役割をします。それは申し上げたように、お米が
草のいやあのお米の養分を草が吸い取ってしまってお米の収量が少なくなるんじゃないかと、まあ、そんなに考えるわけですけども、でも自然界においてはそうじゃなくて、お米が育てて足元にいろんな草があったら、ね、足元は豊かになりますの。それはあの少し長い視野で見たらそれに気づきますんだけども、もう全ての命は呼吸してますので、空気中から集めて必要なものを集めて我が体を作る、お米はお米の体を作る、ある草はある草、 B という草は B という草を自分の命のために作るわけですよね。から太陽のエネルギーを持って光合成するわけでしょ。で命をのずからの合成したものをそこに寝かせるから、半年後は足元が豊かになってますの。そういう自然界なんですよ。で耕してない田んぼでは過去の死体が上に上にとこう重なっていく、半年刻みでこうナチュラルな層ができるんです。それは自然の森や山と同じですねけども、このナチュラルな層のところにたくさん の過去の死体ですけども、でそれが次の命を育む舞台になってるんです。耕したらこれが存在しませんけども、耕さないで自然に任せたらここは年々のこう豊かになってきて、次の命をしっかりとこうで育むだけの舞台になるんですよね。農薬などを使った従来の農法に比べて、自然農で栽培すると作物はどのように育つのでしょうか。大まかに言ったならば、自然農での栽培は多くもないし少なくもない。ところで、例えば一旦という面積がありますけども、そこで僕化学肥料を作ってる時、化学肥料で使ってる時は一旦で約60キロの玄米が、要するに600キロですけど、10俵のお米がそれぐらい多い時は取ってたんですよ。で少ない時は8俵ぐらいですよね。6は大体500キロぐらい、多かったら600キロですけど、で自然農はね、大体それの2割ぐらい、計算してみたら2割ぐらい少ないぐらい、あるいは同じぐらい、あるいは手入れが悪かったらちょっと落ちるとか、もうちょっと落ちるとかね。自然農の知識を私たちに分かち合ってくださった川口氏に心から感謝申し上げます。来週の水曜日、川口氏へのインタビュー第2部もぜひご覧ください。自然農のその他の側面、例えば最低限の水で作物を栽培する方法などさらに話していただきます。川口義和氏に関するさらなる情報はどうぞこちらまで、iwazumi2000.cool.ne.jp。 プラネットアース愛の我が家を本日ご覧いただきました心優しい視聴者の皆様に感謝いたします。注目すべきニュースの後は啓発のエンターテインメントをお楽しみください。私たちみんなが周りの素晴らしい動植物を大切にしますように。 Thank you for your kind company on today's edition of Planet Earth, our loving homeUp next is enlightening entertainment following noteworthy news. May we all treasure the splendid flora and fauna around us. For more details, please see www.suprememastertv.com/PE.